アンナです。明日はいよいよ台風が来ますね。ほとんどの学校は臨時休校だと思います。子供たちは外に出て遊ぶんではないでしょうか。次回からは質問コーナーをします。コメント欄に質問や聞きたいことを書いてください。次回もよろしくお願いします。すいません。いっぱい来るの待ってます。チャンネル登録よろしくお願いします。次回またお会いしましょう。あばよー。